はい、毎度どうも恐縮です。君安と申します。バラトロやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。さあ今回は新規一点で最初からやっていきたいと思います。ブルーデッキでやってきますね。で今回ブルーデッキなんでハンドが1回増えてディスカードが3回のままですね。やっていきましょう。スキップすると資金を2倍にするなんだけども大丈夫です。とりあえずやっていきましょう。どうしようかな。まずはちょっと低い数字を切っていったらストレートが期待できた。これ確か1回目はこれで勝てるはず。そう、スモールバインドの最初にいいとこは簡単に上がりやすいっていうのかな、勝ちやすいっていうところですね。でここでジョーカーも変える可能性が高くなっていくと。ただね、ジョーカーがランダムなんでね、完全ランダムなんでね、ほらない場合もあるんですよね。ここに出てくるしかないっていう時もあるんでね、なかなか難しいですよね。ほらこれですよ。倍率に関するものが1個もないから結構ね辛いんじゃないかな。これエースとスレートを含む場合タロットカードを1枚作る。ださっき上がったようなロイヤルスレート、要するに10、11、12、13、1、その時のスレートは、まあ、タロットカード1枚作ってくれるんですけど、なかなかね、まあ、狙ってもできるようなもんじゃないですからね。これにしようか。お金がもらえるやつ一回リロールしたらでもお金なくなっちゃうかな。3カードで、あ、どうしよう。スチールカード作るの前だけど、タロットカードを引いて、ちょっとこれ、なんかトランプに効果を与えるようなやつが欲しいな。与えるやつ。お金を2倍にする。おお、これ遅いよ。2ドルしかなんない、これ。エース、いやー、難しいとこ引いたな、これ。ラッキーカード作っとく？これも5分の1の確率で倍率がプラス20、15分の1の確率でプラス20ドルを得ると難しいね。今回ちょっと厳しいな。これをスキップするとボスブラインドをリロールする。いやー、ここはねダイヤのか、次のボスブラインドのデバフがダイヤカードにデバフがかかるので、まあ、これはこれ置いといた方がいい。また変にちょっと強くなったりするとね、デバフが強めだと結構きついんでね、これはこれよしとします。で、これ狙うか。プレイしてたフェイスカードがあそこを出したとき、2分の1の確率で2ドルを与える。これ狙っていきましょうか。お金稼ごう。まず1回このいらないカード切って、ここで2ペア狙うか。で、いらないカードもちょっと含むか。2分の1でしょ。起きた。起きた。いいですね。ありがとうございます。次はなさそうだけど、確率的にね、結構厳しそうだけど、おストレートができてるんじゃないですか。ここはあえて低い数字のストレート作っといて、次をちょっといい感じにできるように置いときます。で、あと1回で勝てそうな感じなんだよな。F だ来い。あ、3カードできてんな。1回、F だ来ないかな。フェイスカード来い。9、あーでも繋がんないな。もう一回、もう一声。繋がらないな、これ。なかなか繋がんないですね。これで勝てるかな。ラッキーカードなんか反応すれば。無反応かい。あ、勝った勝った。一応勝った。勝ちました。さあ、ここでお金もらって、次こそちょっとね、倍率が上がるジョーカーが欲しい。あ、待って。ショートカット来ました。ワンランクの差があっても、ストレートを作ることができる。これいいな。これもらっとこうか。で、これは、あー、倍率がプラス4。これはもらっとこう。ちょっと、ないよりマシです、これ。本当に倍率が1個もないとね、結構きついんでね。で、このストレートが作れるのがいいな。1個飛ばしてね、作れるのは結構大きい。一旦、ここいらないの切るか。もうデバフがかかったやつを全部切っといて、あれ作れないじゃん。一回ここでディスカードが残り2回しかないから、一回ここで仕上げるか。一回これ勝負しようか。あ、来た。あ、来てないや。普通にお金もらっただけだ。ラッキーカードが当たったかと思った。当たってません。まあ、これでいいとして、次。なかなかストレートが作れないじゃないですか。
作れないぞ。一応7取っとくか。これかな？エース13、12、10。あ、ダメだ。あ、来たか。フラッシュだ。フラッシュでもいいのかな？いや、フラッシュにしときましょうか。え、お金。あ、無理か。確率的にもう引きすぎたわ。あ、でも当たった。勝った。当たったじゃない。勝ちました。際どすぎるなよし。OK。で、次なんだ？デッキの残りのカード1枚付きチップがプラス2。一回こっち開けるか。このジョーカーパック開けるか。ダイヤのカードを来た時に倍率がプラス3。ラウンドの最終ハンドの倍率がかける3。ついに最後の勝負の時にだけ倍率が3倍になるということですね。どうしよう。ダイヤもらっとこうかな。ダイヤと、これもらっとこうかな、チップ。で、稼ぎやすくするっていうのもありか。一応ね。で、ここでタロットカード引いて、何が出るかな。これグラスカードでしょ？ボーナスカードで強化する。ワイルドカードで強化する。グラスカ、ボーナスカードだろうな。高い数字に振っとくかな？難しいとこだけど。よし、ここで行きましょう。次のスモールワインド。で、あ、来た。これ前回の動画の反省点ありましたね。これ、このアンティの前にプレイしたカードにデバフがかかるということなんで、このスモールビッグブラインドで使ったカードが、なんだっけ、デバフがかかるということなんですね。これスキップしていいのかな？一回スキップするか。で、ここもスキップしてもいいのかな？で、次1600だからそんなに苦しくないかな？いけるかな？で、こうすればここでのデバフはないということなんですね。ただ、勝てるかどうかも別として。これ一回2切るか。いやー、ストレートってなかなか作れないもんですね。これさ、ちょっとストレート狙い行くか。ストレート狙いで。これ来たかな？ 19、8。これでストレート完成かな。さあ、ラッキーカードヒットしてくれ。なんか、お、バイオスプラス20来た。当たりです。あ、勝った。一回で勝った。よきよき。OKOKOK。いいですね。よし、なんとか一発で勝った。で、ここで何のジョーカーが来るかだよな。あ、一回スペース上がらなきゃダメか。で、ここでスチールカードのタートカードもらって、あれ？あれが来ないじゃん。タグが。あー、ジョーカーが来ないとダメってことはリロールしなきゃダメなのかな、もしかしてこれ。そんなバカな。いや、リロールしたらお金もったいないかな。いや、次でいいかな。ここでどうしよう、ストレートかな。せっかくこれ、ショートカット来てますんでね。これね。ワンランクの差があってもストレートを作ることができるんで、ストレートを作ることができるので、これでいきましょう。え、これ、飛ばすと、タロットカードは2枚もらえるけど、ここでちょっと飛ばしすぎるとジョーカーもらえなくなっちゃうかな、このタグがね。このタグを消化しなきゃいけないから、いけない、いけないや、いいや。まずは、これ切っちゃうか。待って、3。どうしよう。あ、ここで ストレートができてるな。じゃこれ3をスチールカードに変換して、で、これが手札にやると、倍率が 1.5 倍かけることができるんで、ここでまずストレート作ります。お、あ、そうか。この、この分か。お金。お、勝った。強すぎる。まだ目標値が少ないからね、できることですけど、これがね、700万とかなる場合がありますからね、恐ろしい。あ、2枚、ここで使っちゃったの？これ。
フェイスカードが3枚同時にディスカードされたとき、5ドルが得る。こうなっちゃうんだよな。これもなんか似たようなもんだな。手札にあるフェイスカード1枚付き、手札にある場合か。これなんか売るものしかないな。いや、とりあえずでも、倍率がプラス10入るから、これもらっとこうか。これは。ないよりましというね。で、ここは、消耗するとかプラス1。そんないらないかな。次、タロットカードとか惑星カードが置けるカードが2枚しか置けないんですけど、それが3枚なのかな、確か。おい、一応やっとくか。一応やっときます。今後のために。貸すために。で、ここで、ここをスキップすると、ボスブラインドにリロールする。次のボスブラインドのデバフが、ワンタイプだけしかプレイできないってことなんですよね。でも、ストレートがあればなんとかなるかな？ストレートが作れれば勝てるはず、ということを信じてやっていきたいと思います。これはどうなの ?7、8、9、ジャック。あ、いけたいけた。ストレートいきますね。ストレートいきました。倍率が入って。あ、一回で勝っちゃったよ。まだいけるね。まだいけますね。さあ、ここでお金もらってジョーカーを鍛えていきたいけど、なかなかいいジョーカーが来ない。これ、フェイスカードがない状態の役を続けていくと、そのたんびに倍率がプラス1ずつ入っていくということなんですよね。まあ、それもありでいいんだけどね。ちょっと厳しいだろうな。ちょっと別な方向でいこうか。まずワンペアのレベルを上げて、惑星カードがタロットカードが、ここでストレートが出ることに挑む。出ないなぁ。ここはフラッシュ上げとくか、レベルね。なかなかこう欲しい惑星カードって出てこないもんですよね。何事もそうかもしれませんけど。ここだけでは一つの役しか上がれません。だからもう、ストレートだろうなぁ。もうストレートしかやりません。しか、てかできません。勝つんじゃない、これで。これだけで。勝った勝った。よし、OKOKOK。まあ、5000くらいまでは稼げるのか。でも、5000以上の目標になると結構きついかもしれませんね。まあ、ストレートの役のレベルが上がればいいんだけど、なかなか出てこない。惑星カード。これ引くか。いや、出てこないな、本当に。これ、2ペア上げるか。で、ここ、あと残り5ドルか。これ、使わないとくか。このね、あ、持てる枚数が増えるやつか、これ。だって、いらないかな。今、カード持てる枚数が8枚なんですけど、これ使うと1枚増えて9枚まで増えるんですよね。まあ、それもありかな。と言いつつ、ちょっとトランプもらおうかな。いいトランプをくれ。あ、これ買っとこう。パープルシール。パープルシールこれディスカードすると、まあ、捨てると、タロットカードが1枚もらえるんですよね。これ、もらっとくか。次のボスブラインドがワンハンドだけをプレイするということだから、ちょっと待て。やめとこう。普通にやろう。惑星カードを引こう。そしてレベル上げていかないと結構きついかもしれない。ワンハンドだけだからな。それ、ちょっとまずいぞ。これで、ストレート作って、これ勝てるかな？あ、ラッキーカードがヒットした。あ、これで勝ったな、多分。勝ったでしょ。ほら、OK。これでもまずいな。今、頑張って9700でしょ。で、次、ボスブラインド、次1番じゃなかったっけかな？ちょっと待てよ、まずいな。これ、あれですね。これ、やめよう。このスペードのこれ買おう。で、ここで、倍率がどんどん上げられるようにしておかないと、なんかまずい気がしてきた。5000か。5000ならなんとかなるかな、ワンハンド。1回の勝負でね。で、一応念には念を入れて、ちょっとね、スペードもこう、強くしておいた方がいいかなって。ここもスウェードいきますね。
OK。これは勝ったんじゃないかな。倍率も結構、あ、でも、メラメラが来てない。まだ無理か。5、6、7、8、9。普通にこれ、ストレート5枚揃いましたね。これは勝ったかな。これで倍率がどんどん上がりますからね。よし。いやー、でも厳しいな。ここ変えなきゃダメか。フェイスカード3枚以上捨てたときはお金もらえるけど、ね、あとは倍率がプラス10入るけどもね、ちょっと待って、なんかいいの来たぞ。ブラインドが選択したとき、右のジョーカーを破壊し、永久的存在するバリューの2倍の値をこの倍率に与える。でもね、それもいいんだけど、ただ、カードが弱い。売り値が少ない。どっちがいいのかな。カード1枚、金、切らなきゃいけないんですよね。これ取るには無理しなくていいかな。次はワン対ワン1回の勝負で勝たなきゃいけないから、ちょっとそれはいらないか。だったらタロットカードもらいましょうか。なんか来い。惑星カード来ないかな。スチールカードを作るか。じゃあこれでスチールカードを作りましょう。でトランプもらっとこうかな。なんかいいのあるかな。これエースでしょう。ボーナスカード付き。チップがプラス30入ってますね。で、これもらおう。で、ここで勝負。1回で勝てます。1回で勝ちます。てか、勝たなきゃいけない。まあ、ディスカードは何回かできるのでね。ここはね、あえてもうね、ストレート狙いで行くしかない。パープルシール来た。これ1回捨てようか。これいけるかな。グラスカードか。いやー、でもこれで勝負するのもありか。でもね、4分の1で壊れちゃうからな。倍率か。これは、ここと、ここと、ここ切って、もう一回だけディスカードいきますからね。これ、勝負。あんま変わんないな。ストレートは作れるけど、なんか、勝てんのこれ。不安だな。あ、スペード切ればよかった。でもダイヤも一緒か。キング同じか。スペードとダイヤキング一緒だから。うわ、勝てなかった。勝てなかったんか。ギャンブルではそう簡単には勝てないんだ。まあ、おっしゃる通りですけどね。あれ、勝てなかった。やっぱあれ、いや、難しいな。笑うしかない。はい、ということでございまして、今回動画はここまででございます。ご視聴ありがとうございました。また次回もやっていきたいと思いますので、一つよろしくお願いいたします。それではさよなら。